刺身遅いっすね。今釣りに行ってんじゃねえか、じゃはは。イワシとかの足が速い魚にすればよかったっすね。お前うまいな。仕事辞めて落語家になるか？じゃははははははは。刺身遅いっすね。今釣りに行ってんじゃねえか、じゃはは。イワシとかの足が速い魚にすればよかったっすね。いや、お前な、足が速いってのは腐りやすいってことだぞ。今は注文してから料理が来るのが遅いって話だから。あ、サーセンス。